サラダってドレッシング的なものってないですか？申し訳ないです。こちらおかけしますね。はい、申し訳ないです。お願します。教えてください。ありがとうございます。じゃあ塩ドレッシング。ありがとうございます。
あ、あと読んどいたらいいんじゃん。ライトのお金を無駄にしてやる。ライトのお金を